チベット魔クは、哺乳サル目オナガザル科に属する猿である。日本では、チベットモンキーと一般に呼ばれる。チベットだけでなく中国の南部から、東部一帯の山岳に生息する。尾が短いので、中国語では、四川単王猿などとも呼ばれている。子供は、幼児皮膚が白く、そうした子供を介して、群れのリーダーとの関係、群れの仲間との絆を、 お互いに深める性質がある。ヨングチェング、エルリチャードソン、M. マカクティ・ベトナ、IUCN レッドリスト・オブ・セレクト・ンド・スピーシーズ、バージョン2008、インターナショナル・ユニオン・フォー・コンサーベーション・オブ・ネイチャー、2009年1月4日、閲覧。クラシューザルクラシューザル、猿の赤ちゃん、明日にかける橋ダーウィンが来た。生き物新伝説。 NHK2014 年8月26日閲覧。ありがとうございます。